皆さんこんにちは。なるほど天です。今日も間違い探しで遊んでいきます。さあ、カナダのレベル11182、5つの間違い行ってみましょう。さあ、1分以内にクリアしたいですよ。この動画をショート動画にしたいんですよ。さあ、色違い、ショート動画になるとですね、こう1分以内の縦タイプの動画ですか、横タイプはショート動画にならないみたいで、縦タイプですとショート動画になって、ショート動画になるとなんかですよね、ショートフィールド、ショートフィードかなんかでしたっけ、そういうショート動画専用のなんかおすすめ欄みたいなのに表示されるようになると、とってもですよね、たくさんの方がご視聴してくださるということで、わー楽しみと。まあ、でも間違い探しさんあんまりあれなんですよね。悲しいことにフィーバー次第ですよ。悲しき。いやでも何がフィーバーするかわかんないですからね。さあ、そんなこと言ったらもう1分過ぎちゃった。あと3つ、あ、あと2つ。なんでしょう、あと2つ。特に違いがわからない。何かないとか。窓がないとか、形違うとか、木ありますよね。ああ、窓左にもありましたか。このくるくる巻いてあるのは合ってる。看板合ってるでしょ。ライト光ってるのも合ってる。おお、これは結構難しい感じですね。ネオン、ネオンも合ってる。あー、この木の量が違うんですね。さあ、あと1個。窓怪しいんですけどね。ちゃんとなんか一つ一つ丁寧に見ていかないと、これはちょっと難しそうですね。白線が違うとかありますからね。さあ、皆さん分かりましたか？全問正解された方はぜひ、あ、間違っておっしゃった、何秒で全問見つけられたかぜひ教えてください。ほんと色違いとか簡単ですけどね。窓あるでしょう、ライトあるでしょう、看板あるでしょう、草あるでしょう。この草あるでしょう。影違う。あ、もしかして高さ違う？高さ違うと分かりづらいですからね。拡大してると。あー、窓がない。うわー、左上に窓がなかった。なんか一瞬怖いですよね。あるものが、あるべきものがないなんて。さあ、ということで今回の動画以上になります。ご視聴ありがとうございました。